はい、ラクダ不動産の村田です。アシスタント中山です。村田さん、今日なんですけど、はい、マンションの1階って売りづらいみたいなイメージがあるんですけど、実際とこどうなのかなとか、売り方とか、その辺教えてください。結論から言うと、売りづらいのは確かです。だけどやり方によっては逆に、ね、高く売れる。結局ですね、1階ってやっぱ好き嫌いがすごい分かれちゃう。で、売りづらいって不動産営業マンが言うのは分かれちゃうから、どうやってアピールしたいかちょっと分かんないことも多いんですよ。でも1階のメリットデメリットの話をすると、まず1階って専用にがあったら、小さなお子さんとかいるとね、専用庭で遊んだりとかすることができると。1階専用庭がある大きなメリットですし、あとはこれも話ですると、1階なんでね、ドタドタしても問題ないですと、こっちが気にしなくていいっていうのはあります。これがやっぱ大きなところなんですね。でもデメリットって、やっぱ1階なんで、例えば外の歩いてる人の目線が気になるし、あとセキュリティの問題、簡単に中入ってこられちゃうんじゃないかみたいな、そんなところはあるんですよね。そのメリットデメリットでうまく不動産会社も説明できないから、好き嫌いが激しいから、なかなか売りづらいというのが今の現状であると。でも私実はね、1階に住んでたんですよ。1階はね、やっぱすごく良くて、まずね、高く売る方法、1階をどういう風にアピールしたいかっていうと、条件が揃ってることが大事なんですけど、まずさっき言ったメリットのところは十分に当然アピールすると。専用庭もあるし、1階でお子さんがもうどんだけどんどんしても大丈夫です。中山さんがたまに家で壁殴ると思うんですけど、壁殴っちゃダメかな、隣にいるからね。フローリングとかいいかもしれないですけど、そうやっても1階は大丈夫ですよっていうメリットと、あとはさっきの目線っていうところで言うと、やっぱり、ね、植栽が手入れされてて、外からの目線が気にならないとか、あと合わせそれが高いってことはセキュリティも良かったりするので、なかなか外から入ってこれない、こういう1階っていうのは高く売れます。で、あともう一つはね、すごくいいのが、1階のその専用庭から外に出れるマンションってあるんですよ。メインエントランスじゃなくて。そうすると、だいたい駐輪場が遠くの方あってね、そっち行ってメインエントランスから出てっていうんじゃなくて、もう専用駐輪場みたいになってんで、そっから直接出ることができると。植栽もしっかり伸びてて、目線も目立たないし、セキュリティもあって、専用庭もあって、フローリング叩いても大丈夫とそして外から出れる、こんな1階あったら普通の2階3階もしかすると最上階の部屋よりも条件高く売れる可能性あるんですよ。本当にすごい黄金的な1階があれば高く売れるってことですね。でも意外と今の話は結構あるんですよ。その植栽のところがすごくポイントで、これはね、やっぱり、ね、マンション全体の管理が行き届いてるかどうかっていう目線にもなるので、しっかり選定されてるかどうかっていうのはね、はい、そこでマンション管理分かりますし、一番大事なのは、そういった条件揃ってても、いいお部屋ですよ、1階だけど不安なとこそんなないですよっていうのをアピールしなきゃいけないんですよ。ここはいつもラクダ不動産が言ってますけど、やっぱね、片手取引で情報をいかに広げるかなんですよ。個性的な間取り、個性的な一戸建て、好き嫌いの激しい1階、こういうのはいかに情報を広げていいところをアピールするかっていうやり方も合わさないと売れないので、これのやり方も売り方も合わさってくると、1階は本当に高く売れる可能性があると。やっぱり母数がそもそも少ないですよね、うん、1階を OK っていう人が、うん、だから広めなきゃいけないってことですね。1階はね、不安とかっていうことも結構あったりするんですけど、でも1階がいいっていう人は、コアな人はいますからね。私も1階好きなんですよね。え、そうなの？そう、1階好きなんですよ。だからそれ叩くからでしょ？叩くからじゃないんですけど、叩くからじゃないんですけど、私はどっちかっていうと、うん、音は気にならない、周りからの。でも自分が出す音で、うん、文句言われたら嫌だから、お子さんとかもね、バーって走ったりとかして、親がね、すごく楽なんですよ、1階って。1階の角部屋なんつったらすごくいいですよね。村田さんの場合だったら、はい、片手取引をして、うん、うまくアピールできるんで、高く売れるってことですかね。いい条件で売れると思います、はい、条件が揃ってないといろいろ策は練らなくちゃいけないんですけど、まあ、いずれにしても、1階好きな人っていうのは限られるので、買い手が少ない分、やっぱりね、情報を広げないといけない。広げることがポイントっていうのは変わらないというところですね。村田さん、今日は1階のアピール教えてくれてありがとうございます、はい、ありがとうございます。最後に村田さんのことをね、すごく指名してほしいなと思ってますので村田さんのアピールをしてほしいなと思います。はい、今ね、不動産金額がちょっと高くなってるとか、もう頭打ちになってたりしますけども、まだまだその売り方とか、売るにあたって感情論じゃないですけど、基本的にはエージェントがやっぱそのお部屋を好きにならないものは、いい条件で売ることはできないです。なんでね、ぜひこういった家どうですかとか、お問い合わせいただくときに、お部屋の間取りとか、登記簿もそうですけど、こういう風に使ってたとか、そういった話は聞きたいです、はい、僕は、ね、聞いた上でそこに僕も感情乗せながら、いかに整えるか、そしたらこれでいけますっていうご提案ができると思うので、ぜひお問い合わせの際もいろんなストーリーをいただけたらと思います、はい、ありがとうございます、はい、概要欄に URL がございまして、そこに村田さんお願いしますって書いていただければ村田さんが対応しますので、ね、指名無料です、お金かかりませんので、そうですね、ぜひよろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。はい、では動画最後までご視聴いただきありがとうございました。